で動画をお届けしている、そんなチャンネルとなっております。よさんに行ってまいりました。こちらのお店は西大島駅から歩いてちょっとしたところにあります南インド料理のお店でございまして、西大島ら辺に住んでる方だったりだとか、西大島というね駅は結構インド料理だったりパキスタン料理のお店が多くてですね、その中でも人気のお店となっております。本日行ってまいりましたのでご覧ください。本日のカレードン。こちらが南キッチンさんのランチのメニュー表。セットのメニューが9種類で、ベジやノンベジミールスなどもあります。その他なんやカレーとのセットもあり、チョイスのカレーは6種類、お子様セットもあります。店内は緑に統一され森のような雰囲気。セットには必ずサラダ、そしてスープの方もついてくる。本日もいつも通りサラダとスープの方を飲みながら待ちます。本日はノンベジミールスをチョイス。チョイスのチキンカレーの辛口にラッサムにサンバル、オリアルにクートの方まで乗って、ヨーグルトピクルスチャパティも内容量豊富で本日もいただきます。まずは本日はチキンカレーの方から。一口食べるとココナッツの風味で本日もうまし。酸味のまろやかなラッサム、そしてサンバルの方もまろやかタイプで食べやすく、それぞれが程よいスパイス感。サンバルのゴロゴロ野菜やポリアルの野菜の食感なども楽しく、クートの方も食べ応え十分で、それぞれライスと行くのにはもってこい。もちろんチャパティとガツガツ食べるのもあり。そして中盤以降になると、それぞれのカレーの方を器から外していき、真ん中にあったライスの方を一気にダイブ。そのライスを中心に周りにカレーの方もそれぞれかけていく。これにて最終形態。まずはそれぞれのカレーをそれぞれライスと食べてみて、いろいろ楽しむ。そしてでっかくゴロゴロ入っているチキンの方にもにんまりしながら、そちらに一気にかぶりつく。まだまだ後半にはパパドの方もパリパリして食感を試してみたり、ライスの方にラッサムの方をかけて他のカレーと混ぜて食べてみたり、ヨーグルトを足してみたりと、徐々に混ざっていくのを楽しむスタイル。個人的には辛口でチョイスしたチキンカレーが好み。本日も一気にかき込んでしっかり完食。ごちそうさまでした。インド料理好きの方にもおすすめ。結構ネットだったり見てると、マニアの方だったりとかもおすすめされてるみたいな感じで書いてたんですけども、全然マニアの方じゃなくても美味しくいただける、そんなミールスかなと思いました。なんといってもお店の雰囲気がですね、結構森っぽい感じで、今風と言いますか、おしゃれな感じで作られてたので、まあ全然ゆっくりできる空間でもありますし、そんなお値段もめちゃくちゃ高いというわけではなく、バラエティに富んだ内容量で他の店と同じぐらいのお値段で食べれるということで、あんまり食べたことない方もおすすめかなといった感じでございます。なんだったりだとかもあるんですけども、個人的にはミールスとかを食べた方がいいんじゃないかなっていうようなお店で、結構ちゃんとね、あと辛めにチキンカレーを今回したんですけども、ココナッツのまろやかさもありつつ、そしてキリッと辛さも立ってくるので、辛口の方がいいんじゃないかなと思いながら食べてたんですけども、いろんなものと混ぜ混ぜしたりだとか、それだけを食べてみたりだとか、結構ゆったりできるお店なんで、いろいろね、自分なりに楽しんでいける、そんなお店でございました。はい、というわけでカレーイントリコの生活でした。インスタ、ツイッター、もちろんこちらのチャンネルの方にもどしどしコメントください。ほな皆さん、また明日。バイバイ。